夜、目を閉じた後、帰りたくても帰れない場所や、亡くなった誰かに再び会う夢を見たことはありませんか？その夢の中では、時間が歪んで、現実では起こり得ないことが起きて、でもなぜか本当の気持ちだけがはっきり見えている。もし、あなたの心の奥深くで忘れたつもりの記憶や、もう触れたくない感情が静かに揺れながら走り続けている列車があったとしたら、そしてあなた自身も今もその列車に乗り続けているとしたら、どう感じますか？2020年公開の映画、劇場版鬼滅の刃無限列車編は、まさにこの心の奥で走る列車を象徴しているように見える作品です。こんにちは、精神科医のドクターリエです。今日のテーマは無限列車イコール無意識の列車、フロイトの夢分析の視点から読む心の旅です。では今日の内容を最初に少しだけ整理してお伝えします。1、夢と無意識の基礎。2、意識と無意識、そして夢のつながり。3、無限列車という舞台そのものがなぜ無意識の列車と言えるのか。4、炭治郎、善逸、伊之助、それぞれの夢に隠された心の読み解き。5、あなた自身の内なる列車への気づきと物語から受け取る心の処方箋。1、夢と無意識の基礎、フロイトと精神分析。ところで皆さんは精神分析という言葉を聞いたことがありますか？精神分析は心の深い部分を丁寧に見ていく心理療法のことで、その土台を作ったのがフロイトという精神科医です。今から100年以上前、1900年頃に活躍した人です。フロイトは人の心には自分でも気づいていない無意識があるという考えを初めて体系化しました。この無意識の発見はその後の心理学、医学、芸術、教育、あらゆる分野に大きな影響を与えた歴史的な転換点でした。2、意識と無意識、そして夢のつながり。フロイトの理論はよく氷山の図で説明されます。海面に出ている小さな部分が意識、その下に沈んだ大きな部分が無意識です。私たちは普段意識していないだけで、忘れたい記憶、抑え込んだ怒り、叶わなかった願い、言えなかった本音、こうしたものを無意識の中にそっと抱えています。そして夢は、その無意識が象徴として姿を現す場所だと考えました。フロイトは、夢は無意識につながる一番の近道だとも言っています。普段は気づけない本音や願いが、夢の中では象徴としてそっと現れるからです。例えば、亡くなった人が現れる、子供の頃の家が出てくる、何かに追われる、こうした夢はすべて、その人の心が抱えてきた感情の変形したメッセージだと考えられます。夢は自由自在で、時に幻想的で、時に恐ろしくて、だからこそ無意識の世界は列車の旅にとても似ています。それではここから今日読み解いていく映画をご紹介します。皆さんと一緒に旅をするのは2020年公開の大ヒット作劇場版鬼滅の刃無限列車編です。私は映画館で見たとき、列車という密室で登場人物たちの心の奥底がむき出しになっていく、そんな感覚を強く覚えました。炭治郎、善逸、伊之助の3人は縁柱煉獄杏寿郎さんと共に短期間で40人以上の行方不明者が出ているという無限列車に乗り込みます。列車の中では鬼によって人々が夢に落とされ、それぞれが無意識の世界に閉じ込められてしまう。炭治郎の夢には亡くなった家族がそのままの姿で生きています。善逸はマイ幸福の中にいて、伊之助は自分が主役の冒険の世界にいます。これはただのファンタジーではありません。精神科医として見ると、
それぞれの心の最も深い願望や葛藤が夢として象徴化されているように見えるのです。第1章、無限列車イコール無意識の列車。列車というモチーフは、夢や無意識の象徴として相性がとても良い存在です。列車は自分の意思とは関係なく進んでいく。簡単には止められない。どこへ向かうのか外からは見えにくい。乗客同士は知らない者同士。こうした特徴はそのまま無意識の性質に重なります。夢の中では時間も空間も歪み、気づかないまま過去や心の奥へ向かっていくことがあります。無限列車が無限であるのは、無意識が果てしなく広がる世界だからと読むこともできます。第2章、炭治郎の家族の夢が語るもの。炭治郎の夢には、亡くなった家族がそのままの姿で現れます。これはカウンセリングや臨床でもよく見られる喪失の処理に関わる典型的な夢です。心は受け入れきれていない現実を一時的に夢の中で修復しようとします。もう一度会いたい、話したい、抱きしめたい。こうした願いは覚えていなくても無意識に残っています。夢分析では、これは願望充足の夢と呼ばれます。しかし炭治郎はその夢から戻らなくてはならない瞬間に直面します。この場面こそ喪失と向き合う心理的プロセスそのものと言えます。第3章、善逸と伊之助の夢、願望の圧縮と象徴化。善逸は恐怖のない世界で好きな人と幸せに暮らす夢を見ています。これは現実で感じている恐怖や自己不安が夢の中で保証される形です。伊之助は自分が主役で仲間を引っ張るヒーローの世界。これは彼の強さへの憧れと自己像が誇張されたものです。フロイトはいくつもの願望や感情が一つの夢の世界にまとめられることを圧縮と呼びました。複数の願望が一つの象徴的な世界に凝縮され、夢として表現される。夢はその人のこうありたい姿を時に極端なまでに理想化して見せてくるのです。ここまでご覧いただきありがとうございます。少しだけあなたの内側にも触れてみませんか？もしあなたが無意識の列車に乗っていたとしたら、どんな景色が見えると思いますか？忘れたつもりの記憶、まだ言えていない本音、誰かへの思い、差し支えない範囲でぜひコメント欄で教えてください。あなたの心の旅路を私もそっと見守っています。最後に物語から受け取る心の処方箋をお伝えします。無限列車編の登場人物たちは、夢という無意識の世界で願望、後悔、喪失、恐れ、それぞれが抱えてきた心の荷物と向き合いました。そして彼らは完全に受け入れられなくても前に進むことを選びます。だからこそ私たちはその姿に涙を流します。あなたの心の中にも触れられずにいる記憶や感情があるかもしれません。でも大丈夫。無意識の列車に乗っていてもいいんです。降りるのが怖くてもいいんです。大事なのはいつか降りる場所を選べる自分でいられること。そのための一歩を少しずつ踏み出せれば十分です。今日ご紹介した映画のより詳しい心理解説はノートで読むことができます。興味のある方は概要欄のリンクからゆっくり読んでみてくださいね。このチャンネルでは心のテーマを映画や物語を通して紐解いていきます。もし今日のお話が少しでも心に響いたら、高評価やチャンネル登録で応援していただけるととても励みになります。それではまた次回の動画でお会いしましょう。あなたの心に少し暖かい風が吹きますように。